はい、皆さんこんにちは。車に人生をかける社畜りょうです。本日はポルシェスプリングフェスタ2023っていうイベントがあったので、そちらの方にお邪魔をさせていただきました。実はね、僕半年ぐらい前にエントリーしてて、当時はポルシェの718ケイマン GTS でエントリーをしてたんですけど、11月ぐらいに売っちゃったので、ただエントリーしてるしみんな行くしってことで、とりあえず今の86でいいやってことで、いろんな車種も見たかったので、今日はひたすらポルシェの映像を皆さんにお届けしようかなということで、総勢で300台ぐらい集まったみたいなんで、なかなか圧巻の映像だと思います。それではご覧ください。
かがでしたでしょうか。総勢300台のポルシェ、いやここまで集まったのはね、本当に僕も初めて見ましたね。多分横浜のいつもやってるイベントとかでも200台とかなんで、300台ってまずね、場所の問題もあるんで、よく集まりましたよ。運営の人はもう本当にご苦労様ですとしか言いようがなかったですね。これはどうしても入り口の渋滞とか出ちゃうのは、まあ、台数が台数なんで、まあ、正直仕方ないは仕方ないですね、本当に。ただそれでもスムーズにね、運営をしていただけたスタッフの人には本当に脱帽です。あのモータージャーナリストの方とか来て、ちょっと珍しいポルシェの車両を1台ずつ解説してったりとか、あとカップカーのエンジン指導であったり、そういうイベントらしいねイベントもあって、すごい楽しかったですね。いやー、やっぱりちょっとポルシェを増車しなあかんっすね。これはやっぱりイベント行くと欲しくなっちゃいます。それでは今日はこんな感じで動画を終わりたいと思います。この動画が良かったらチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。また僕インスタグラムもやってますので、フォローの方お待ちしております。それでは次回の動画で、バイ。